推し
は、個人的には船村徹さんの、あ、はい、はい、初挑戦の女の港、はい、はい、はい、これあの船村記念館で流れていて初めて聴いて、それであすごい素敵な曲があるんだなと、はい、初挑戦させていただきます。はい、はい、じゃあ終了。はい、はい、僕はですね、愛情寺の曲ですとか、あとは今回、まあ、コルサとしては多分珍しいと思うんですが、沖縄の曲をちょっと一曲、うん、はい、愛情寺さん、愛情寺と沖縄の曲を、はい、はい、お送りしたいと思います。ガラスの城にぴったりですからね、はい、はい、ぜひ聴きながら、はい、で僕はですね、無表という曲なんですけれども、これはまた最初にあの美しいスキャットが入りますんでね、ぜひそのスキャットをメインで聴いていただきたいと思います。僕の歌はよりも財津さんのスキャットがなかなかレアなんでね、これが一押しですね。はい、低いスキャットで、はい、でまあ、最初にね、財津さんのお話にもありましたけど、今回はね、船村メロディー特集のコーナーもありますし、はい、はい、あとはですね、まあ、低音ならではの気合と言いますかね、特徴あのまあ大体メロディーはね、我々歌うことなくて舌で支えるということが多いんですけれども、じゃあどのようなメロディーハモリを歌っているか、それをちょっとね皆さんに詳しくですね、ちょっと見ていただいて、はい、なかなかそういったこともね、普段なかなかないと思うんでね、そういう機会をね、あのこういうハモリをやってますよっていうのを楽しんでいただけたらなと。あとは三井さん、はい、三井さんピアノの、はい、私は、歌の曲で皆さんおなじみかと思いますが、中村八大さんの夢で会いましょうをピアノでちょっと演奏してみたいと思います。はい、はい、ということで、はいはい、今回帝王三昧ボリューム2、また盛りだくさん具だくさんでね、いろんなのをお送りしますからね、はい、なかなかあの稽古の方もね、今約5時間みっちりやりましたけれどもね、はい、はい、頑張っていきたい、まとまらない感じですけど、でもまとめていきます、はい、ということで皆さんぜひご覧ください。はい、どうぞよろしく。